脱譜で無理に韻を踏まなくてもいい、という話をしたとき、いいんだ、と相槌を打つところを、いいんだ、とダジャレを言っていたのだ。そこまで難しい顔をして聞いていた小生も、ラジオの前で思わず大爆笑。韻を踏む、という話を、いいんだ、と返すそのセンスに脱帽した次第。これからも木曜の夜は矢作くんのダジャレを楽しみに寝不足になる夜が続きそうである。そんなにちょっとでも韻のことは頭じゃん、もう、はい、口まん前に。そうなんだ。でもなんか韻は私は最終的に踏まなくてもいいかなと思って。あ、いいんだ。なんか面白かったらいいんだってちょっと今。続いてご紹介します。神奈川県横浜市、ラジオネーム、先日、父がベランダで、コウノトリと交尾してましたさん。28歳の女性からいただきました。ありがとうございます。今夜はディスらないと、最高でした。正直、大して期待してなかったのですが、面白かったです。ただ、ポッドキャストまでディスらなくてもいいんじゃないでしょうか。15分過ぎあたりで、歌手が新曲を出し続ける理由について話をしているときに、小木さんが、夏メロ歌手というところを、夏メロ歌すと言っていたのです。夏メロを歌う人は、決して歌すではありません。ちょっとディスりすぎです。あ、夏メロ歌手になりたくない。現役でいたいっていう。ああ。そっか、出さないとそうなるわ。確かに。うん、今う、ね、出して売れないと、うん、夏メロ歌手になっちゃうんだ。続いてご紹介します。千葉県市川市、ラジオネーム、キリン川島の75点くんにさん。34歳の女性からいただきました。ありがとうございます。先週はラッパーの皆さんお疲れ様でした。ラジオを聞きながら皆さんのバイブスを感じ、大事なところにバイブを突っ込みながら聞かせてもらいました。バイブを突っ込んだまま3時あたりに行こうかなと思っていたのに、2時45分ごろバイブのスイッチを止めてしまうことがありました。矢作が調子よくラッパー口調で話し出して、いいぞバイブス感じると思ってたのに、メールを読み出したら急に普通の口調になり、おまけに最後は自分で笑っちゃってたんです。おそらくラッパー口調から普通に喋る感じを自分で客観視して笑っちゃったんでしょう。冷静になるのはいいけど、3時まで一気に上り詰めるところだったんです。バイブス感じながら、バイブをぐるんぐるんこねくり回しているところだったんです。自分が冷めるのはいいけど、こっちまで冷めさせないでください。家来てるぜ、来てるぜ。続々と。これは来てるぜ、まだまだ来てるぜ。ラジオネームトレハロースからだぜ。僕はタメ口でインタビューに答えるアーティストに不満を感じます。続いてご紹介します。埼玉県所沢市、ラジオネーム有村陳霞さん。22歳の女性からいただきました。ありがとうございます。いやー、思わぬ発見。キリンの川島ラップできるじゃん。それにカリスマ .com もさすがプロだったし、森三中の黒沢も良かったし、なんといっても森山良子さんのラップもかなりの完成度だった。それに対して小木、スペシャルウィークになると黙り出すのはおなじみだけど、ラップがひどすぎる。言葉がちっとも出てこない。何が MC 大木だ。ラップなめんな。
うん、MC 大喜利電波のファラオイエーイオーイエーイワうんうんオーワッチャーうんオーワッチャー大丈夫大丈夫何か入ってる、yeah. いやいやそれで週刊おぎやはぎ批評今週はここまでです。ひどかったよ確かに。確かにね、出ないね、あれは難しい、うん、やっぱり、うんうん、でも今そのこんな批評よりもさ、うん、初めてこうラジオ越しに、うん、カリスマ .com のさ、うん、声を聞いたけどさ、うん、かわいいねかわいいかわいいね、かわいい。木曜ジャンクおぎやはぎのメガネミーキー。さあ今日募集したメール読みます。ラジオネーム万年発情期、うん、私の上司のおっさんは秋葉原のことが好きで好きで毎日秋葉原の話ばかりしてきます、うん、私はうんざりしていて少しでも秋葉原につながりそうな話題を出さないように頑張ってますが、うん、結構な力技で秋葉エピソードをねじ込んできます、うん、職場の空気を悪くしたいのでヘラヘラと聞いていますが機嫌が悪い時は無視してしまいます、うん、ストレスがたまらないいい対処法はありませんか。うん、秋葉原、秋葉原って、うん、今の秋葉原ってどあの何結局アニメのアニメ、まあ何が好きなんだろう、ね、いろいろでも電化製品もあるんじゃないの。電化製品もあるんだ秋葉原、だからそういう細かい部品も売ってるし、あ、うん、ははストレスたまんない対象なんかないよね、うん、聞くしかないんだよ、うん、上司だからねそれは、うんうん、楽しい。まあまあ自分も好きになっていけばいいんだろうよな。秋葉原なんて絶対好きなんだから行けば。あ、そんないいとこ。一緒に行けば絶対好きになると思う。いいとこだよ、あれ。上司のおっさんが。うん、まあしょうがない、これは。うん、ね、聞いてください。ね、ラジオネームコーヒー牛乳。小木さん、八木さん、小本さん、こんばんは。私は学生時代にバイトをしていた居酒屋にいた店長は、完全顔面主義者で、女性スタッフは美人はホールスタッフ。ブスはキッチンスタッフという分け方を決定していました。男性スタッフには基本的にブサイクのみを雇っており、イケメンは一切おらず、その点はよくわかりませんでしたが、もちろん私はキッチンで働いていました。うん、完全顔面主義。うん、まあまあそう、うん、じゃない？もうしょうがないこれは。多分そっちの売り上げがいいと思ういいんだよね、多分ね、絶対ね。美人はホールスタッフ、ブスはキッチンスタッフ。まあこれは、仮にブスがホールスタッフで美人がキッチンスタッフだった場合だよ、うん、やっぱりこれはなんでだよって突っ込まれちゃうもんね。そうね、うん、そうだよこれは ね、 ね、そういいんだよこれは。仕方がないんです。仕方ないんだよ、もうしょうがない。うん、これ仕方ないんですよ、うん、ラジオネームリポビタンナポリタン。小木さん、八木さん、小本さん、こんばんは。僕は2年浪人して大学生になったので、大学の同級生は大体年下です、うん、同級生には兄貴や先輩と呼ばれ、うん、兄貴レポート見せてとか、うん、兄貴代わりに返事しといてと頼まれますが、全く嫌な気はしません。生意気な子分ができた気分です。あ、すげえ使われてる。気持ち気分いいんだ、それはそれで。そうだね。いいんだね。兄貴。兄貴ってさ、言ってくれれば。確かに、浪人するとね、年下だけど、まあでも大学だと結構当たり前の話なの。そうなんじゃないですね。わかんないけど。ね、別に。ラジオネーム琉球の暴れメガネ。小木さん、八木さん、小本さん、こんばんは。職場の上司話ですが、2年前ぐらいだったか、上司に腹が立って、あなたのことは上司だと思ってないです。うん、発言しちゃったが、謝った方がいいですか。うん、で相談をしたのを思い出しました。うん、はい、あ、なんかあったね。うん、謝った方がいいと小木八木さんにアドバイスをもらったので、うん、翌日謝ったら、俺は謝罪は求めてねえんだよと罵声を浴びせられましたが我慢しました、うんうん、その後別の男の上司に本音では謝りたくなかっただろうけど謝ったという行動は良かった、納得いかないだろうけどやめるなよと言ってもらいアドバイスに従って良かったなと思ったことがありました、うん、今更だし俺が遅く